司法書士の重森です。大阪市内出張無料で天王寺で司法書士をやっております。もし父親が亡くなって遺言書が出てきた場合、次男がそれは偽物だと言われたらどうしますか？遺言が出てきたから内容は全部長男にあげると書いてあった場合、次男がそれは本当は父親が書いたものではない、偽物だと言ってくるかもしれません。父親晩年認知症になっていた場合、そんな遺言は書けるはずがなかった。兄が勝手に書かしたものだと言われるかもしれません。タンスに遺言をしまっているだけではそう言われかねません。対処法としては公正証書遺言にすることです。公正証書遺言は公証人の面前で証人2人立ち会いでやりますので公正が確保されます。ぜひ公正証書遺言をご検討ください。司法書士の重森でした。